AI で描く4コマ漫画、アレキサンダー大王。作者は、理系です。間違いがあったらご容赦ください。文書作成に、チャット GPT を使っています。アレキサンダー大王、紀元前356年生まれは、古代ギリシャのマケドニア王国の王子であり、史上最も有名な征服者の一人です。アレキサンダーは、幼少期から教育を受け、有名な哲学者アリストテレスによって、個人的に指導された。彼は、軍事的天才で若くして、軍事能力を発揮した。紀元前336年、アレキサンダーはわずか20歳で父であるピリッポス2世が、暗殺されると、マケドニア王位を継承。その後、ギリシャ統一を行った。アレキサンダーは、ペルシャ帝国への遠征を開始して、イッソスの戦いなど、数々の戦闘で勝利を収めました。ガウガメラの戦いで、ペルシャ王ダレイオス3世を破り、ペルシャ帝国の首都ペルセポリスを占領しました。アレキサンダーは、東方遠征を続け、イラン、アフガニスタン、パキスタン、インドなどの地域を征服しました。スーサの合同結婚式を行い、古代ギリシャ文明とオリエント文明の融合に貢献。紀元前323年、アレキサンダーはバビロンで病に倒れ、わずか32歳で死去。彼の死後、彼の帝国は分裂し、後継者たちの間で戦いが勃発しました。